い、ということで今回もやっていきたいと思います。はい、スタートー。呼ぶより姿かわいい。はい、それじゃあインターネットで軽ドロー。オフラインでもできるんやね。はい、フリーマッチ。まあネットでフリーマッチした方が楽しいよ。人間とお化けどっちで遊ぶ？人間で。アリサちゃんでいきます。ランタンはハンドメイドで、明かりの色も違うんか。はい、開始します。黄昏の幻街。ここは初めての場所じゃないね。そしていつもいつも私は次のマップの切り替わりまであとちょっとっていうところで始めるんやね。いやでもいいけどね。いろんなところが楽しめていいけどね。あ、牢屋のスイッチ3つある。エリア制限はなし。エリア制限って何？あ、どうも。あ、来た来た。え、やばい、なんか私だけめちゃくちゃランク低いんやけど。え、怖い。貢献できるように頑張ろう。S とかおったよ。まあ、あれよね、多分、やり込んでるかやり込んでないかっていうのもあるんやろうけど、星ついとる。S になったら星がつくの。へぇあ、初めての場所じゃないか。前やったね、やったね。お化けから3分間逃げ切れ。逃げ切ります。ちょ、待って、とりあえず。あ、間違えた。ごめんなさい。めっちゃ余計なところで。あ、そっか、あっこかろうや。じっとしてたらなんか周りに霧が。ん？そういうわけではないの。てか敵どこにいるの？あれか？あれは違うね。味方やね。牢屋の向こうにおるの。これは。あ、ここにいるわ。怖いよ。さっきのなんかびっくりした。私かと思った。びっくりした。こうなんか誰かが捕まるとさ、全然自分視点じゃなくなるけんさ、ちょっとびっくりするよね。一つ目のスイッチが押された。二つ目が押された。え、三つとも行く？あ、そういうことじゃない。ちょっと待って。え、すごい。牢屋の解放に成功。ちびお化けが牢屋を見張っている。ん？ちょ、待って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 。ん？あっち行ったよね。おお！カエル可愛い顔して怖い。ちょ、待って、私も開けたい。私も開けたいです。逃げて逃げて逃げて。ちょ、待って。いやー、ちょ、待ってちょ、あれだよ、来ないで。あー、捕まった。2つ押した、あと1つ。どうせ捕まるんならスイッチを押しておきたい。何にも貢献できずには嫌だ。何？アピール？アピール？めっちゃ笛鳴らすやん。あと30秒だ。あ、大丈夫か。あとここだけないね。このアピールって誰へのアピール？
敵へのアピール、そういうわけではなく、あ、もうなんかこの一つのボタンの前にずっとおる。ちょっとあと10秒あと10秒やあと10秒もうびっくりした、何が違うかと思った。おお、人間チーム勝利。人間の勝ち。スイッチ押しのプロってすごいな。逃げ足ピカイチ。あ、でも実際にね、逃げ足ピカイチの人が一番最後まで残ってけんね。はい、続けます。あ、そっか、マップが切り替わったんや。人間でいきます。ハンドメイド。そう、私しゃがむボタンとさ、キラーンってするボタンをちょっと間違えないように。真夜中のお化けの沼、なこの2箇所しかなくない。そんなことはないんかな、別に。あれ、さっきと同じ人、あのお化け名前一緒じゃない？あれ人の名前やろ、キャラクターじゃなくて。真夜中のお化けの沼。カエルじゃないんや今回。あ、二人ともウサギやね。私もウサギ使えるようになりたいけど。あ、そういえばスイッチ何個？とりあえずちょっと。は。敵はどこでしょう？なんかなんかボロ切れみたいなやつよね。あれやろ、目視でしかわからんねよね、多分。びっくりした。何がありがとうだったの、何のありがとうなの。あ、二人一緒におるもん、もしかして。そういうことではない。どこ行ったお化け。これってさ、もう人間側は時間内ずっと逃げ切るということしかできんのかな。いや、なんかめっちゃ正反対の場所に二人ともおるけど、何がありがとうやったんやろ。私は話題についていけていない。びっくりした。スイッチは2箇所やね。助けに行こうと思うんやけど、周りにいますね。ヘルプなんだけど周りにいるんだよね。しかも私この沼結構苦手なよね、移動するの。どう、行った行ったんじゃない、行ったんじゃない、ちょちょちょ、うん、いる。シビお化けがいたずらをして、ちょっと待って、この辺あれやん。あー、光らせた、また。いやー、来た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 。ちょっと待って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 。あ、お化けのいたずらが完成した。ちょっと待って、あっち側に人おるね。ということはだよ。あ、ちょっと待って。あー、もう一箇所開いてください。くそ、近いけん開けるかと思ったけど、もう一人の方が勢いよく邪魔する形になってしまった。すげえ、ありがとう。これで私のランタンも復活したってことよね。いやー、早速速攻やん。つら。3人すべて同じ場所におったらだいぶきつい感じ。やめてー。あー、痛い。逃げ遅れた、助けを待とう。何逃げ遅れたって。痛い。こん中おったら見えにくくない？あー、開けない。離れたよ。押したいんだけど、押せないんだけど。ちょ、はい。え、なんで押せないのこれ。どうして？
ぜなぜ、え、なんで押せないのこれ。あ、でもフィニッシュになった。え、とか私なんかバツになってるよね。私牢屋の中に入ってるバグ、バグですかえ、バグですか。ですよね、だってほら捕まった2回に乗ってる、私1回しか捕まってないのに。今日訳のわからないバグやめてよ、超謎じゃん多分あの沼のところで捕まったんやろうね。スタンプゲット、人間遊び好き。人間遊び好き、お化け顔をやってないけんってことは。マイデータ更新された。ん、あ、そっか、ボタンで行くんか。何が起きたのかと思った。本当これが新しいやつ、人間スタンプ、称号人間遊び好きをゲット。あれは称号変えれるんじゃないの。どれ、人間遊び好き人間遊び好き、いいね。今私コインどれぐらいあるんやろ。この場所で見えないのコイン。ようこそいらっしゃいました。どれも希少な品ですよ。あ、でも1550あるけ、間違えた、お化けショップやこれ。あ、ほらステンドライトが、カラフルなガラスのランタン、光を灯すとキラキラする。でも範囲はちょっと狭くなるけど、速さとスタンが広くなる。速さは今までで一番。何？ライトの速さってなんなんやろ。あ、違う、買います。50しかなくなった。次は2000、ちょっとずつ増えていくね。あ、でも範囲狭くなるんやね。あのステンドグラスみたいな感じやけん、めっちゃなんか範囲もっと広くなりそうやけど、ハンドメイドの方がいいのはい、ということで今回この辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ほい、ってことで、まあ、あの2回目のやつは多分めっちゃバグで、私は捕まって牢屋の中におるはずなのにうろうろしよったよねえへん、多分なんかボタンを、スイッチを押しに行ったはずなのに、めっちゃアピールしよる感じになったんかな。ピピピピなりよったよね